ちょっと待って。何してんのよ。違う違う、水拭き機能ついてんのにめっちゃ安いのあったから検証すんなよ。まずは大きさ、今までのは2本分ぐらいで新しいのが1本分ぐらい。次は騒音のレベル、今までのは近づくと70デシベル超えとって、新しいのはこの近さでも58デシベルぐらい。これ博物館と同じぐらいの音らしくて、普通にテレビも見れちゃうレベル。ゴミ返しはもちろん問題ないでしょ。はいはいはしかもモップがついてるから、水を入れたらちょっとした液体なの拭き取ってくれるんよ。おお。どう？最高でしょ。衝撃のお値段、プロフィールチェックしてみてね。